大沢です。いつも多くのご視聴ありがとうございます。今回は、風景撮影に、このジンバルを、使用して撮影してみました。とても難しいです。練習が必要です。それから野鳥撮影にあっては初撮影の、ジョウビタキ、それからキクイタダキ、シジュウカラなどの撮影をいたしました。よろしければ最後までご視聴よろしくお願いいたします。